ラプラタ川水系の地図。サラド川は図の中央左を流れている。サラド川はアルゼンチン北部を流れる川。名称は塩気のある川の意味。全長は1 1 5 0トルサルタ州に橋を発し、サンタフェ州でパラナ川に合流する。水量は時期によって大きく変化し、陶器には地域によって川床が完全に干上がることもある。 サラド川の源流は、アルティプラーの高原の東端にあり、アンデス地域では、フラメント川と呼ばれる。標高6500メートルの赤いや、カタマルカ州との宗教にも近いサルタ州の価値山に、降った雪景水や雨水を集める。州とサルタの南にある、カブラコラルダムで流量が調整され、一部分は灌溉用に取水される。グランチャコ平原に入ると、 いくつかの支流に分岐するが、広い川どこのわずかな部分にしか川水は流れない。川は、国道16号に沿って流れた後、ドクマン州との宗教付近から、サンティアゴデルエステロ州に入り、サラド川と名を変える。サンティアゴデルエステロ州内を流れる、もう一つの主要河川にドゥルセ川があり、北側のサラド川と南側のドゥルセ川は、北西方向から南東方向に、州の経済的、 人工統計的な軸である乾燥地帯を対角線的に流れる。川の流れはフィゲロア貯水池で調整され、デリバドールダムで流れの一部分が全長を 200km の灌溉用の用水路となる。さらに下流では広い湿地を形成し、夏の水位上昇時には洪水を起こす。アニャトゥージャ出現の下流では河川の流れはかなり低減し、 一年の大部分は川床が乾燥する。サラド川はサンティアゴデル・エステロ州内を約 800km 流れる。最も重要な支流にはサルタに橋を発するカホン川があり、やがてオルコネス川と名前を変えた後にサンティアゴデル・エステロ州内でサラド川と合流する。サンタフェ州でサラドデル・ノルテとなり、最後の重要な支流としてパラナ川と合流する。 サンタフェ州の豊富な洪水量がサラド川の流量増加を引き起こし夏の雨季には洪水を起こして川岸から川蜜が氾濫することもある。2003年の洪水はサンタフェに深刻な影響を与えた。サラド川はサンタフェ南東にあるラグーンを伴った氾濫源でパラナ川と合流する。ありがとうございます。